はようございます。いかがお過ごしですか。10月11日の誕生花はクジャクアスター。クジャクアスターは北アメリカ原産のキク科シオン属の耐寒性多年草です。野草の面影を残し人の背丈ほどになり、多くの枝にピンク、紫、白のおびただしい数の花を咲かせます。一度植えたら特に手をかけなくても毎年咲く丈夫な花です。切り花としても人気で、フラワーアレンジメントではカスミソウと同じような使われ方をすることが多いようです。いくつも枝分かれした枝の先に咲いた花の様子がクジャクの羽のように見えることから、別名クジャクソウとも呼ばれています。花言葉はいつもご機嫌。一度植えたら手間もかからず、毎年元気にたくさんの花を咲かせる、その丈夫な性質によるものなのでしょう。いつもご機嫌でいることはなかなか難しいことですが、新しく出会う人のため、いつもそばにいる人のため、ご機嫌でいたいものですね。今日お誕生日のあなた、おめでとうございます。今日も素敵な一日でありますように。津田塩子でした。